皆さんこんにちは、こんばんは。ヘッポコ師匠のガライラガイでございます。さあ本日もシティーズスカイラインズやっていきたいと思います。今回はパート10ですかね。前回の放送で公共交通の方を直すということでちょっといろいろといじってたんですけども、その際に水島コンビナートですよね、埋め立てをしようと思って練習で玉野市周辺を埋め立てしてたんですけども、ちょっと埋め立てをすることで津波が発生して洪水状態にちょっとなってしまって、今ちょっと私の住んでる岡山県ではちょっと洪水は、結構デリケートな問題になりかねないんで、今回はそちらの回はちょっとすっとばかして、別の動画に差し替えという形でいきたいと思います。今回は、水島コンビナートですね、そちらの方の埋め立てという形でやっていきたいと思います。実際に今こちらの方玉野市ですね、南区玉野市、あと瀬戸内市と、ちょっと今ちょっと浅いんですけど、どうしてもこの工業エリアの渋滞ですねを緩和するために、どうすればいいかなっていうことを考えながら、街の方を作っていったらちょっと不格好なこんな街になってしまったんで、まあ実際に水島コンビナートをここに作ってしまえばもうここの工業エリアは完全に、ストップさせるという形で行きたいんで、今日は、需要ゲージも今、だいぶ高い状態ですんで、今から水島コンビナートを埋め立てて行きたいかなと、思っております。ただ埋め立てるにあたってこのフェリーですね、フェリーの航路が若干ちょっと面倒くさいので、このラインですね、このラインを避けた形にするか、ここら辺をすべて埋め切った後にこの航路の部分だけ、一応掘り下げていくという形になりますかね。ちょっとそういう形でいきたいかなと。後々モッドの方で、こちらを下げていくということをしたいんですけど、とりあえずは一旦、臨海の埋め立て地を作っていくという形で今回はお送りしたいかなと思いますので、よかったら最後まで見ていってください。さあ一応あと、人口の方も今3万5900ですね、こちらの方まで行ってございます。次回がメガロポリスですね。今メトロポリスで次回がメガロポリスと、次回、メガロポリスになるとアンロックで新しいエリアが一気に、増えていくということと、やっとモニュメントが、モニュメントがついに解放されるということで、ちょっと次の人口メガロポリスですねになるとだいぶまた面白いことになるんじゃないかなと思いますね。今変えてる範囲がここですから、ここも買ってさらに今33なんで55になりますんで、さらにバカでかくエリアを購入することができるということなんで、急いでというよりもなるべく早く次のメガロポリスまで行きたいかなと思います。そのためにはおそらく水島コンビナートと倉敷ですね、ここのエリアの開拓がもう必須になってくるかなと思います。実際にちょっとここら辺もそうなんですけど、やっぱり公共交通機関ですね、地下鉄もしくはモノレールをやはり早い段階で作らないと非常に厄介な状態になるかなというふうには思いますんで、ちょっとここら辺を開拓した後にそれは考えていきたいかなと思います。さあそれでは、埋め立ての方をやっていきたいと思いますんで、ここからは作業パートになりますんで早送りといたします。
だいぶ時間かかりましたけど、なんとか出来上がりましたね。埋め立てによって一応ここに高速道路ですね、一方通行の高速道路を全体的に通して、で島から島は、一方通行ですね。中は、これは確か対面ですね、はい、一車線道路ですね、これが。でここも2車線の一方通行でつなげて高速道路につながっていくという形ですね。ちょっと怖いのが、物資がこっちに流れ込んでいくんじゃないかなと。そうした時の渋滞ですね、それが一応今のところ怖いっちゃ怖いんですけども、まあとりあえず、作ってみなきゃわかんないんで、このまま、定点カメラで、どういった形になるのかっていうのをちょっと見ていこうかなというふうには思います。ちょっと需要のバランスがあまりにも悪いんで正直全然伸びないですねちょっと新しく、住宅需要も少し、あと商業需要も若干伸びてきてるんで、ちょっとここら辺に少し住宅地と商業地を作っていこうかなと。まあまあ一応これで水島地区ですね、水島コンビナートの方は出来上がったんで、次回はついに、倉敷駅ですね、観光特化に、観光特区ですね、観光に、特化した町という形で倉敷駅と倉敷市を作っていこうかなと思いますので、よかったら次の動画もまた見てやってください。あとちょっと、ここの水島に関しても進行具合によっては少しこの道路も変更させていくということは考えております。あとここの JR ですね、岡山駅から、宇野未来か瀬戸大橋線ですね、それを走らせるつもりなんですけど、結構この駅があまり近いと意味をちょっとなさないんで、あと維持費がものすごく高いんで、やっぱり鉄道駅に関しては。なので、地下鉄はあれなんで、モノレールを使ってJR ですね、通常の在来線を表現できないかなと思いますんで、次回は倉敷駅の作成と、倉敷市ですね、倉敷市の制作と、あとモノレールをこういった形で、玉の島まで行く未来線と、こちらまで行く瀬戸大橋線ですね、あとは、こちらですね、倉敷市から水島工業エリアに行く水島臨海鉄道ですね、そちらの方を作っていきたいかなと思いますので、もうこちら従業員不足ですね、つながってないですからね、ここでしか。なんでちょっと人のやっぱり流入をもっともっとさせないとまずいかなと思いますので、次回はそういった形でやっていきたいかなと思います。はい、というわけで今回はこんなところです。それではバイバイ。最後までご視聴ありがとうございます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。画面のキャラクターをタッチ&クリックで登録することができます。またその他の動画もぜひともご覧くださいませ。それではまたのご視聴をお待ちしております。